こんにちは。アマゾンサポーター、堀秀夫です。今日はアマゾンへの質問方法。これがね、質問項目の選び方が大幅に変更されています。質問する会員さんによって表示が全く違います。ね、変わったのかなと思ったら前の表示の人もいるし、まあ、今まで見たことない表示が出てくる人もいるんで、まあ、これブラウザを使ってるのか、アカウントを作った時期なのか、まあ、何らかのもので何しろ、バラバラになってますんでね、そのパターンいくつか、あげます。で、わかんなければね、また画面キャプチャをつけて確認してください。まず今まで通りの会員さんもいます。ね、ヘルプで進めていくと、こういうふうに項目出てきて、そこから選ぶと。この場合はね、何度もサポートしている会員さんなんかは、まあ、これでいいんでしょうかと確認していただいてもいいですし、まあ、わからない場合はね、どの項目ですかと聞いていただければナビします。で、2番目、質問項目出てこないでね、いきなり本文書くところが出てくると。で、ここにコピペをすると、ね、私が送った文章をコピペすると、このようにね、何の質問かというね、確認が出てきます。で、その中から適切なのを選んで、申請するというパターン。で、3つ目、ね、質問項目が出てくるパターン。何も入れなくてもね、これの質問じゃないのという感じで出てきます。この中に適切なのがない場合は、ここにね、その質問項目の単語とかを入れて検索します。まあ、これもまたわからなければナビしますんで、質問してください。何しろね、ナビしてて、これコピペしてくださいって言ってね、入り口がだいぶ変わっちゃって戸惑ってる会員さんいるんで、一応今ね、確認できてる3パターン、ご紹介しました。もしかしたら、また別なパターンの会員さんもいるかと思うんでね、この見たことないこういうパターンだよというのがあったらね、また画面キャプチャーいただいて確認あるいは質問してください。お待ちしてます。アマゾンサポーター、堀秀夫でした。